お山に逃がしちゃいました。なんだ今の。来ました。あれ、かかりが浅い。来た。あ、まただ。なんでどうなってんの今日。逃げた。あ、逃げられた。どうしたくそ。ふざけんなよ。ドンピシャで入ったのに。ああ、最悪。
意外と